バンバ魂。ジャガバンバ魂。この番組はバンエイト価値の提供でお送りします。こんにちは、杉山悦子です。ここからの30分はジャガバンバ魂にお付き合いください。今日はジャガの特別番組、ジャガフェスタ2023推し活トカチという、ジャガフェスの中での放送ということで、私杉山の推しであります、世界で唯一の競馬です、帯広競馬場で開催されているバンエイ競馬、このバンエイ競馬の魅力をお伝えしていこうと思います。バンバ魂では1ヶ月ごとのテーマで皆さんからのメッセージを募集しています。今月のテーマは帯広競馬場にあったら嬉しいもの、帯広競馬場で食べたいものです。例えばこんなオリジナルグッズがあったらいいのにとか、あんなイベントがあったら楽しいのにとか、またですね、競馬を見ながら食べたいメニューなど、帯広競馬場にあったら嬉しいもの、食べたいものを教えてください。メッセージをご紹介させていただいた方にはバンエイオリジナルグッズをプレゼントいたします。お名前と住所をお書きの上、jaga@jaga.fm jaga@jaga.fm までどうぞお送りください。お待ちしています。さてバンエイトカチでは先週ニュースがありました。阿部武富騎手が9日日曜日の第8レースタイトルボスで勝利しまして、通算2戦勝を達成しました。バンエイ史上14人目、そして現役では4人目の偉業です。そしてもう一人、長澤浩太騎手は8日土曜日第8レースの松野タイガーで勝利し、通算1戦勝を達成しました。1戦勝はバンエイ史上29人目、現役では9人目の快挙となります。素晴らしいニュースで盛り上がる帯広競馬場です。2人を称えるセレモニーがあります。16日日曜日は長澤浩太騎手の、そして17日月曜日は阿部武富騎手のセレモニーが行われます。表彰状の授与、また花束贈呈などがあります。お時間がありましたらぜひ帯広競馬場で一緒に拍手を送ってください。さてさて、バンバ魂もう一人のパーソナリティ、栗谷雅弘さんはいつになったら出てくるのかと思ってらっしゃると思いますが、ジャガフェス特番ですね、グランピングリゾート中札内村のフェーリエンドルフで公開生放送していましたが、今はどこにいるんでしょうか。早くつなげって言ってると思うんですが、栗谷さん。はいはい元気だ皆さんこんにちは。はい、バンバ魂の栗谷雅弘です。今どこですか。今はですね、うん、フェーリエンドルフから北に 3,4 キロ行ったところの。あ、もう出たんですね。出ました、うん、どうでしたか。で今はね、うん、ジャガイモ畑の近くの駐車帯に車を止めて、はい、でジャガイモ畑を見ながらね、うん、今電話で、はい、繋いでいただいております。この時期って芋の花が咲いてますよね。咲いてますね。僕の目の前は白い花ですね。白い花の芋は何でしょうか。何なんでしょうね。紫のやつは紫色の芋だって聞いたことがあるけど、本当になんかメイクインとかね、あの男爵で白は豊白とか、うん、なんかそういう加工用の芋って聞いたこともありますけど、なんかまた調べること増えたね。ね、うん、いや抜けば分かるのかもしれないけど、ちょっとそれで、フェーリエンドルフはどうでしたか今日一日。いやー楽しかったですね、まあ、その前の、うん、事前収録で息子と一緒に収録もしたんで、うん、はいはい、それからハンバーガーをいただいたんですけど、食べてましたね。いやめちゃくちゃ美味しかった。むしゃむしゃ食べてましたね、ソフトクリームも。そう、普段ねダイエットをしてるので、うん、あんまり、そういう、ね、ごちそうは食べないんですけど、うんうん、でもダイエットしてるおかげで何にも気にせずごちそういただけるじゃないですか。そうですか。いやもうかぶりついて、いやめちゃくちゃ美味しかった。あれもう本当にごちそうです、うん、まあこっち帰ってきますか。はい、帰ってくる放送中に。どちらにしてもですね、もう営業時間は終わっておりますので、はい、クリアさんがですよ。はあ、そうか、はい、あ、お土産が、ね、テイクアウトできません。ピョン。はい、わかりました。時間がないのでまた一回つなぎますね。でこの後旭川記念の予想なども準備していてくださいね。いや忘れ物したんですよ僕。何、待って、時間ないから後で聞きます
わかりました無理やり切っちゃうというそれではここで一旦コマーシャル挟みまして、サウンドコレクション、今週は、帯広競馬場の、どんな音になるでしょうか。そして7月16日日曜日に行われる重賞レース旭川記念の予想に行くわけなんですが、今回は出走予定熊さんブラックを管理する金田勇調教師、そしてメモロボブサップを管理する坂本統一調教師にインタビューをしていますので、そちらをお届けします。では一旦コマーシャルです。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い。追いかける9番メムロボブサップ2番手、残り10、かわした。9番メムロボブサップが行く、残りわずか。9番メムロボブサップ、世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエイト勝ち。農家から直送の新鮮野菜、地元素材のスイーツとこだわりのコーヒー、機能的でおしゃれなギアが揃ったアウトドアショップ、やっぱり食べたい十勝名物豚丼、絶対行きたいショッピングモール、そこはどこ？帯広競馬場十勝村。本田さん、競馬競輪オートレースを楽しめるのはオッズパークだけと聞いたのですが、本当なんでしょうか？俺の言うことが正しいかわからん、まず自分で調べることが大事。競馬競輪オートレースが楽しめるのはオッズパークだけ。バンバ魂、万栄競馬サウンドコレクション、馬の稲鳴き。万栄競馬サウンドコレクション、今週放送したのは馬の稲鳴きでした。稲鳴きとは馬の鳴き声のことを、まあ、一般的に言いますよね。高い稲鳴きや低い稲鳴きでは意味合いが変わってくるということなんですが、最もメジャーな飛品というのはですね、鳴き声は遠くの馬同士で呼び合う時など、また自分の存在をアピールする時にこんな声を出すっていう、まあこんな感じなんですね。犬は吠えるとか、鳥はさえずるとかね、豚や牛、たくさんのほとんどの動物は鳴くって言いますけど、稲鳴くっていうのは馬に限るかもしれませんよね。遠くの馬同士を呼ぶ時もあれば、例えば朝の練習の後に厩舎に帰ってきた時に馬同士がすれ違う時にヒヒンとかフフとか言うらしいんですね。多分お疲れさんとか今日どうだったっていう会話をしているんじゃないかっていう、まあある調教者がそう言ってましたけどね。あとはお腹が空いた時に時間になったらちゃんと厩務員さん、担当の厩務員さんをお腹空いたってヒヒンって泣いて呼んだりとか、特に春先の恋の季節は特に鳴き声が大きくなるそうですよ。ということで今週のサウンドコレクションは馬の稲鳴きでした。さて16日日曜日に開催されます重賞レース、万栄グレード2第54回旭川記念に出走予定の駒さんブラックを管理している金田勇調教師、そしてメムロボブサップを管理している坂本統一騎手、調教師にインタビューを行いましたので、そちらをお届けしたいと思います。まずは金田勇調教師のインタビューです。それでは今回は駒さんブラック号を管理している金田勇調教師にお話をお伺いいたします。どうぞよろしくお願いします。お願いします。金田調教師から見た駒さんブラック号のこういいところ、魅力はどういったところだと思いますか？今までね、重賞なんては取ったことないんだけども、真面目に、コツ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 なんかね、走ってるうちに、気がついたら結構実力ついてきたなって、最後まで諦めることなく、こうゴールまで走る姿っていうのは私もこう客席で見ていてグッとくるものがあったんですけれども、はい、以前、藤野ジョッキーにインタビューした時に、体が出来上がってきていて、その実力がついてきたんじゃないかというふうなコメントをいただいたんですけれども、金田調教師から見ても仕上がってきたなという印象はありますか？そうだね、特にね、派手なところも目立つところもなかったのが、気がついたらね、大きな馬になってたなって気がしますね。次の
旭川記念を前にして現在のコマサンブラック調子はいかがですかね。なんかこう結構暑い日とか増えてきましたけれども、今年はなんかあの早い段階で暑くなってきてるから、まあ、これは馬も一緒なんだろうけども、まあ、それでもあのそんなへこたれることなく頑張って稽古してるなと思うね。やはり真面目でかっこいいですね。分かりました。あの当日レースでこういった展開になれば理想的だなというような流れってございますでしょうか。そうだね、結構みんな時間かかってあの苦戦するようなレースがいいのかなとは思うんだけどね。分かりました。じゃ あ, あの最後になりますが、旭川記念に向けてあの金田調教師から、一言いただけますでしょうか。今のところ、まあ、順調に来てるんでね、なんとか、あの初めてのタイトルというのもちょっと意識しながら、あの出してみたいなと思ってますね。分かりました。では当日もあの楽しみにしております。はい、はい、では、今回はコマサンブラック号を管理していらっしゃいます金田勇調教師にお話をお伺いしました。ありがとうございました。はい、どうもありがとうございます。コマサンブラックは本当に真面目でコツコツというのがずっとあの今までのインタビューでもありましたけれども、間違いなく練習を重ねているという印象なんですね。で、暑さもそんなに気にならないというのか、みんな条件は一緒だろうということなので、特に問題はなく仕上げてきてるなという印象でした。コマサンブラックですね。続いては目室ボブサップを管理している坂本統一調教師のインタビューです。それでは今回は目室ボブサップ号を管理していらっしゃいます坂本統一調教師にお話をお伺いします。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。あの目室ボブサップ号といえば、あの昨年の万栄記念、優勝ということになっておりますけども、あの今年度の成績はこう坂本先生から見てあのどういった印象がありますか。もう順調に来てます。5回レースに出ていて、そのうち4回が1着で、あの重賞も含んでいるということですもんね。はい、そうです。はい、あの次の旭川記念を前にした現在の目室ボブサップ号、調子はいかがですか。結構暑い日があの続いてるかなと思ったんですが。いや、今のところはまだ暑さに負けず順調です。あ、順調なのは何よりです。あの当日こういう風にレースがあの運べば理想的だなというものはありますか。当然やっぱり先行の方の部類に入ってればもう大体間違いないでしょうと思います。じゃあもう最初からぶっちぎりで先行しちゃったら失敗しちゃうので、はい、やっぱり先行の中に入ってればいいと思います。あ、初めから飛ばしすぎずいいところで、はい、というのが理想の展開ですね。はい、はい、分かりました。じゃあ最後になりますが、旭川記念に向けてあの坂本調教師から一言いただけますでしょうか。まあ今回も旭川記念を狙って精一杯頑張るつもりでおります。はい、どうぞよろしくお願いします。ということで今回は目室ボブサップ号を管理してらっしゃいます坂本統一調教師にお話をお伺いしました。今日はどうもありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。坂本統一調教師の声のトーンでもう何の不安もなく問題もない、いきますよっていうのが分かりましたね。まあ順調に仕上げてますというのがよく分かりました。もちろんもう言うことないですね、人気も集まると思いますけれども、仕上がりは万全という印象でした。旭川記念出走予定のコマサンブラック目室ボブサップについてのお話を伺いました。予想に行く前にメッセージが届いたのでいつ紹介しましょうか。これはですね、あのラジオネームがないんですが、まあ、キーさんと読みしましょうかね。帯広競馬場で食べたいものステーキ同感、私も一票牛でしょうかね、ステーキ。まあ、豚でいうとトンテキっていうのもありますしね、トカチにはチキンも美味しいですから、チキンのステーキもあって、まあ食べ物の話は膨らみますが、ステーキがあったらいいとね。これね、主催者側が聞いてくれたらいいですね。そしてもう一つ、二つ挙げてくれましたね、セイコーマート
なるほど。セイコーマートってコンビニですけど、あの北海道で昭和46年にできたんですね。北海道と埼玉と茨城と全国では3つの地域でしかないというコンビニでね、それでも業界6位の店舗数を誇るんですね。セイコーマートとステーキがあったらいい。ありがとうございます。ではコマーシャルの後はですね、9日に行われました飯塚オートレースの振り返り、そして16日日曜日の重賞レース第54回旭川記念の予想に参ります。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い。追いかける9番メムロボブサップ2番手、残り10、かわした、9番メムロボブサップが行く、残りわずか、9番メムロボブサップ。世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエイト勝ち。農家から直送の新鮮野菜、地元素材のスイーツとこだわりのコーヒー、機能的でおしゃれなギアが揃ったアウトドアショップ、やっぱり食べたい十勝名物豚丼、絶対行きたいショッピングモール、そこはどこ？帯広競馬場十勝村。本田さん、競馬競輪オートレースを楽しめるのはオッズパークだけと聞いたのですが、本当なんでしょうか？俺の言うことが正しいかわからん。まず自分で調べることが大事。競馬競輪オートレースが楽しめるのはオッズパークだけ。バンバ魂、バンバ魂、スタジオからは杉山、そして中継でクリアさんとつないでいきたいと思いますが、ここでですね、9日日曜日に行われましたメインレースの飯塚オートレース G2 開催の押し馬予想を振り返っていきたいと思います。私がですね、津軽の拾い物、そしてクリアさんとディレクターが皇帝と予想しましたが、1着が丸見豪快、2着がコマサンイエス、3着皇帝ということで、押し馬の1着的中はなりませんでしたが、クリアさんの馬券が的中という結果だったんですけど、早く喋らせろって言ってると思いますが、クリアさん、はいはい、おめでとうございます。僕そう、ごめんね、おめでとうって言わなくて。いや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 、よかったですね。まあ、あの前回はね、うん、まあ今日忘れ物したって言ったんですけど、はい、ごめんね、そこ突っ込まなくてごめんね。コサイルーレットを使ったわけですよ。はいはい。でそれを使って出た数字をそのまま買ったら、3等とも当たったってことですよね。ああ、なんかコサイシータちゃん女神。いやそうなりますかね。いや、そう、うんって言おうよ。いやー、でもそのコサイルーレットをちょっとあの会社に忘れてきてしまったんで。ダメだな。いや、ダメだこれ、締め甘いな。ねえ、ね、誰か回してくれないかな。自分でてててててやっててくださいね。はい、じゃあここでですね、まずあの予想に入っていくわけなんですが、16日、うん、日曜日の開催の重賞レースです。バンエーグレード2第54回旭川記念の予想に入っていきますが、いいですか？どうぞ。はい、それではまず旭川記念ご紹介したいと思いますが、このレース旭川記念は1970年に旭川競馬場の古馬、古い馬と書きます、古馬最高峰レース旭桜冠賞として設立されまして、2007年に万栄競馬が帯広競馬場の単独開催となった時に旭川記念へと名称変更されました。現在は北見記念、岩見沢記念、帯広記念を合わせた4市重賞の一つとして位置づけられています。それでは旭川記念今回の出走馬ご紹介していきます。1番コマサンエース菊池和樹、2番インビクタ島津新太、3番目白剛力西健一、4番目室ボブサップ阿部武富、5番コマサンブラック藤野俊一、6番青のブラック金田力、7番共栄流村上明、8枠8番アーモンド軍神西翔太、8枠9番ミノルシャープ鈴木圭介。第54回旭川記念は9頭でのレースとなります。このレースの前日15日土曜日の十勝毎日新聞掲載ネットバンバ金太郎の予想を見てみますと、やっぱりグリグリがついているのが4番のメムロボブサップです。そして相手に3番目白剛力、上から5番コマサンブラック、6番青のブラック、そして9番ミノルシャープと、この辺りに印を打っているのがネットバンバ金太郎の予想です。
そしてコメントもちょっと読んでみますと、4番目室ボブサップは今季2勝目の重賞バンエイト勝ちオッズパーク杯で珍しく障害を手間取ったが、その後はしっかり修正、重賞北斗賞を含み3連勝中で今季5戦4勝と相変わらず安定感健在。そして3番の目白剛力、今季の重賞2戦を3着2着と徐々に順位を上昇している。前走は障害に先に降りたものの、先に降りた目黒ボブサップに逃げられたが、ハンデをもらった今回は障害先に降りて、生かすしぶとさを生かす展開というふうに板垣編集長は予想しているところなんです。さて準備はよろしいでしょうか。はいはい、万端ですよ。はい、それでは旭川記念の予想をお願いします。はい、僕の予想はですね、もうシートにも書いて、さっき拓人君に渡したんですが、はい、本命は今回は私は3番の目白剛力期待したいと思います。ほう、はい、まあ目黒ボブサップが強いのはよく分かっているんですけれども、うん、行かないんだ。まあだとちょっとこう本命すぎるかなと思って、あら、そういったところでちょっと目白剛力にドラマをね起こしてほしいなと思いまして、3番の目白剛力本命、はい、そして、4番の目黒ボブサップ、そして9番のミノル、シャープと、うん、このボックスでまた行きたいなと思います。そうですか、はい、それはルーレットがないのにどうやって選びましたか。いや、好きな馬いいと思います。もうね、そういうね、自然単純なのがいいと思いますよ。そう、やっぱり応援推し馬をね、そうですね、選んでみました。今回のジャガフェスのテーマも推しですからね。そうですね、推していきましょう、うん、はい、私は勝ちに行きます。推しではありません、勝ちに行きます。はい、人に言っときながら、私は4番のメムロボブサップ、もう言うことないですねだってもう、うん、だって当てたいんだもん。はい、うん、でも買い方変えます。4番のメムロボブサップから相手は1番のコマサンエース、5番のコマサンブラック、6番の青のブラック。これですね、実は金田厩舎の馬なんですよ。はい、金田厩舎調子いいでしょ、うん、この中の3頭のうち絶対1頭は入る。お、うん、間違いなく。だから4番のメムロボブサップが硬くて、もう絶対王者だから硬い。それで、去年の覇者なんですよ、このレースの。はいはいはい、うん、去年はね天候が小雨で 3.6% の馬場だったんで、今年はもうえらい状況が違うんですけれども、馬場は厳しくなりますが、うん、だからこそメムロボブサップはダントツで勝つと思います。メムロボブサップからコマサンイエス、コマサンブラック、青のブラックの馬服3点いきます。お、いいですね。はい、行きますいいですねって思ってる前回は馬服僕が、ね、選んだやつ 122.3 倍になったみたいですすごいね夢がありますよ、ね、そしてたっくんたっくんと言ってますが、ディレクターの予想が届いてますので、はい、はいはいはい、これがですね、本命がメムロボブサップ。本当にね詳しく書いてくるんだよね。金層、最近の金層です。3層はすべて1着という成績で、今回も1着予想で押していきたいと。前々走の北斗賞も770キロを引きながら2着に5秒差をつけて快勝しており、今回の重賞も問題ないのではないかと。対抗は青のブラック。北斗賞は出走取り消しだったものの、その前まで成績を見ればここも上位に入ってきそうな実力馬。金田騎手との相性も良く、対抗馬として推します。そして穴馬コマサンブラック、金田調教師のインタビューにもあったように、最近どんどん実力をつけてきたようにを感じます。重賞優勝はないものの、この旭川記念での活躍に期待してます。なんだか一番それらしい予想してきましたね。メムロボブサップ、青のブラック、コマサンブラックですって。これについてはどう思いますか。いや、タクト君はタクト君なりのその買い方で、うん、僕は僕のね、今回は目白剛力に頑張ってもらおうと。はい、はい、そういう感じ、競馬だけに一周してもらおうと思います。あ、はい、わかりました。ちょっと時間なんで、そろそろいいでしょうか。どうぞ。どこまで帰ってきましたか。番組中に今、幸福の手前です。そうで、間に合わないね、スタジオに。いや、絶対に無理でしょう長さつないから30分では無理ですよ。すいません、じゃあ引き続き一人でやっておりますので、安全運転で帰ってきてください。了解でございます。はい、ありがとうございます。
ということで、第54回旭川記念、この歴史ある重賞レースですから本当に注目してください。7月16日日曜日、第11レース20時5分発走の予定です。ご期待ください。バンバ魂、バンエーファンボイス。今ね、北海道旅行中で、もともと関西、滋賀県から来てます。今回ここ3泊するんですけども、こんだけゆっくりするのは今回初めてですね。事前にね、YouTube なんかで、の映像を見てたから、まあ普通のね、競馬と違って坂登るところのね、馬の気合の入れ方、なんかは全然違うな、すげえなっていう感じですね。初めて競馬を見ましたので、ちょっと感動してます。遠くから来ていただいて本当にありがとうございます。進行表によると最後に一言もらう予定でしたが、先ほどさよならって言ってしまったんですが、クリアさん聞こえてるのかな。聞こえてますよ。さよならって笑っちゃった。気をつけて帰ってきてくださいね。最後に一言もらうんだった。つながれるのかつながらないのかわからない中で止まったまま僕はどうしようと思って。あれ、ひどいですね。ひどいね。一言もらいましょうか。いや、本当に夏もいろいろとイベントもありますけれども、競馬場本当に楽しんで皆さんね、お出かけいただきたいなと思います。はい、じゃあそのまま待っててくださいね。はい、ちょっとお知らせを行きたいと思うので、はい、どうぞ。はい、開門時間のお知らせです。15日土曜日、16日日曜日は午前9時20分、17日月曜日は午前11時開門予定です。そして第1レース15日土曜日、16日日曜日は午後2時40分、17日月曜日は午後2時35分発走の予定です。また第35回バンエーグランプリのファン投票を受け付けています。ご投票いただいた方の中から抽選で十勝の畜産品、龍月の銘菓、限定クオカードなどが当たります。ファン投票は17日月曜日の午後9時までです。投票方法はバンエー十勝の公式ホームページ内の特設ページよりご投票いただけます。どなたでも簡単に投票できますので、まずは1票投じてください。一度バンエー十勝の公式ホームページをご覧ください。ということで、メッセージが来ましたので、これ紹介しようかな。帯広競馬場にあったら食べたいものはということで、キモショウさん、ありがとうございます。トウモロコシのアイスクリームです。トウモロコシ味は食べたことないので食べてみたいです。私たちは子供の頃から食べているのはトウキビ味のアイスのモナカ、ね、トウキビの形をしたトウキビぐらいの大きさよりちょっとちっちゃいけども、トウキビの形をしたモナカに中にアイスが入っているという。クリちゃん、食べたことありますか？ありますし、セイコーマートにはトウキビアイスがありますね。そうなんです。さっきね、セイコーマートができたらいいなとかあったんで、それできたら一石二鳥でいいですよね、はい、ということ で、 そうですね。ジャガバンバ魂はスマホアプリリスンラジオ、 YouTube、ポッドキャストでも配信しています。ラジオの本放送お聞き逃しの際は YouTube、ポッドキャストでぜひお聞きください。次回21日金曜日、23日のメインレース予想を行います。時間がなくなっちゃいました、ごめんなさい。それではまた来週お会いしましょう。お相手は杉山悦子と栗山添でした。さよなら。さよなら。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い。追いかける9番メムロボブサップ2番手、残り10、かわした。9番メムロボブサップが行く、残りわずか。9番メムロボブサップ。世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエーと勝ち。ジャガバンバ魂、この番組はバンエーと勝ちの提供でお送りしました。